その向こうはどうなってるんだ。うわ、これずるっていったら泳ぐようになってくる。いける？このまま。待って、足が。危ない危ない危ない。あららら、ちょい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 。流されるな。いい？あ、ダメだ。それいいよ。あら、そっちにもあるの？あ、冷たいわ。ね。なんか下より冷たいよね。冷たい。いや、なんかすごい滑りそうね。まだ秋田。いいよ。いけるから来た。こう？こう。から来たい。いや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 。背泳ぎだ。頑張れ。頑張れ。よいしょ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 。いけた。ちょっと待って。もうそのままこっちまで引っ張ってきちゃった方がいいよ、浮いて。あ、で、ここまで来れば。ここまで来れば大丈夫。はい。浮き上がってる。こっちから来た。すごい。すごい。すごいすごい。これ巻いてるやつ。これが。あ、これが出られないの？洗濯するんだったら。ちょっと洗濯してきますから。やめて。え？ここ？ロープつけてりゃいいけど。行ってみな。岩の水って流れの中を行けば。意外と。中
こっちか。戻るからいい。すごい。すごい。大丈夫？結構深かったここ。いや終わりだ。そうや。ゴール。ゴール。こう登ったらゴール。このボックス左に行くと、もう衛星のコンクリートが。ここ来るからな。
あ、本当だ。滑るって。滑る。これは海の中に行った。いいよ、洗って。マイナスイオンがすごい。ね、すごい。ゴール。マイナスイオン。ゴール。ゴール。ありがとうございました。あ、2人で。撮ってくれた？やったー。やったー。あれバック。これ？珍しいな、あんなに。あ、そうなんです。姉ちゃん。一緒に入る。いやー。あとか聞いて、これすぐ後ろに。だってどれを捕まっていけばいいの？まあロープが頼りないから2本捕まってった方が、ロープなしでいければないした方がいいけど。こっち？ねえ、こっち？はい？こっち？あ、ロープの通り。こっち？右。あとゆっくりな、ちょっと後ろ離れてきたら。はあ。こういうところでテラスだな。もう難しくないけど、意外に。こっちの方がよっぽど難しい。俺もこの間落ちそうになった。予想してて、滑って。
こっから落ちたら大変だね。この木に捕まって止まったんですよ。そうなの？これに？危ない。いや、難所の大体先で事故が多いんだよね。気が緩むから。あ、出た。これでいいの？前はね、ここ降りられたんだよ。うん。でここでよく飯食ったんだけどさ、降りらんなくなった。はあ。垂直に量が上がってるんですよ。よいしょ。着いた。本当ですね。で、ここでのりちゃんグキってやって、そうなの？俺車取りに行って、上がってきたんだ。ああ、車持ってきて、それで乗っけて帰って。お疲れ様でした。ありがとうございました。楽しかった。楽しかった。上まで行かなくてもいいだよ。でもさ、会議ぐつぐつで人の車乗りたくないじゃん。水欲しいな。持ってきたから。うん。いやー、楽しかった。本当なんで触れるとこういうとこすぐ減っちゃうから。そうだね。